やっぱ。強いな。なんかちょっと強いな。これじゃXR2狙ってる人でもダメか。ちょっと強いな。あ、いいです。行きます。あ、いいです。おお。アクセル。前に死んでるな。石の尾根越えたら死んだそうなんだから、そこら辺が一番強かったじゃね。気をつけた。いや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 。相当苦労してんな、本当に。